羽生結弦選手の試合の放送では、滑走前のウォーミングアップや出番待ちをしているとき、イヤホンで何か音楽を聴いているシーンを目にすることが多いはず。アスリートが競技の前に音楽を聴いてリラックスし、試合に臨むシーンは他の競技でも見られるのですが、羽生結弦選手、このイヤホンにもこだわりがあるとか。フィギュアスケートの全日本選手権3連覇を達成した羽生結弦選手、実は大のイヤホン好きだということをご存知ですか？数十本も所有しているそうで、今年7月には22万円の商品を購入しました。そんな羽生選手、イヤホンのケーブルを耳にかけて装着しています。この方法は手話掛けと呼ばれています。羽生選手が買った22万円のイヤホンとは、羽生選手が今年7月に訪れたのは東京秋葉原にあるイヤホンヘッドホン専門店いいイヤホン。イヤホン3点およそ60万円分を購入したそうです。その一つが須山補聴器製のフィットイヤー MH335DW。 耳の型を取るなどカスタマイズ料金も含めて22万円もしたそうです。そんな羽生選手ですが、大会の練習前などにイヤホンで音楽を聴いている姿が映ることがあります。このイヤホンのかけ方、ちょっと変わっていると思いませんか？ケーブルをそのまま垂らすのではなく、耳にかけているのです。手話掛けと呼ばれるこのかけ方、オーディオ好きの間ではよく知られた方法です。見た目だけじゃない、どんなメリットがあるのか、手話の認定を受けた正規販売店であるいいイヤホンの担当者に聞きました。手話掛けの名前の由来を教えてください。手話というのはヘッドフォンやイヤホンなどの設計製造を行っているメーカーです。この会社のイヤホンが耳掛け式なので、一般的に耳にかける装着方法を手話掛けと呼んでいます。手話の製品以外でも耳にかけていいんですか？リモコンの位置が本体に近い製品やケーブルが平らなタイプでなければ大丈夫です。メリットを教えてください。以下の3つになります。1. タッチノイズに強い。タッチノイズとはケーブルが服などに擦れた際、振動によってイヤホンの音に影響が出ることです。耳を伝う時に振動が軽減されるので抑えられます。 2. 装着強度が高い。イヤホン本体だけでなくケーブルによっても固定されるため、体を大きく動かしても比較的取れにくいです。 3. ケーブルの隠密性。ケーブルを目立たせたくないとき、耳にかけてから背中に這わせることで見られにくくすることができます。また通勤時など混雑する場所ではケーブルを引っ掛けてしまうこともありますが、背中に回して服の下に隠せば安全です。メガネをかけている人はどうしたらいいですか？うちの店員でメガネをしている人に聞いたところ、メガネしたまま手話掛けしても全然気にならないよと言っていたので大丈夫だと思います。とフィギュアスケートだけでなく、羽生結弦選手のこだわりはこんなところでも見られるのですね。やっぱり最高の演技をしようと思えば、いろいろな気配りがあってメンタルな面も維持できるのでしょうか。いいイヤホンで教えてもらった正しい手話掛けの方法は以下の通りです。 1. ケーブルを耳の上に通します。この時手を離すとケーブルが耳に引っかかり、イヤホンがプラプラとなる状態にします。 2. イヤーピース部を耳栓のように差し込みます。 3. イヤホンが差し込めたらケーブルが耳に沿うように型をつけます。手話製のイヤホンの場合、ケーブルにワイヤーが仕込まれているので、ある程度整えることができます。4. ケーブルを軽く引っ張ってしっかりと固定できていることが確認できたら装着完了です。羽生結弦選手が演技直前に聴いていた曲については、 ONE OK ROCK ONE OCLOCK の君次第列車と完全感覚ドリームアーであることが本人の口から語られました。そして一躍ワンオクの名がネット上を騒がせ、この勝負曲を聴くための高級イヤホンもまたファンの間で話題になったのも記憶に新しいことかも。新プログラムに挑む羽生結弦選手、今はどんな曲を聴きながら自身のパフォーマンスを高めているのか気になるところ。たとえ羽生結弦選手の周りにどんな波風が立とうとも、羽生選手の心はこのイヤホンで聴く曲で心が満たされ、波一つない静かな海のように穏やかなはず。そして最高のパフォーマンスを発揮し、見る者を感動の世界に誘ってくれることを信じ、温かく見守り声援を送り続けたい。